勝手に幸運が流れ込む神様スイッチ。この考え方で全部うまくいきます。ちょっとちょっと誰よ、こんなところにしたの。思いっきり踏んじゃったじゃないの。今日はセレブ旅行の記念すべき最終日よ。どうしてくれんのよ。ああ、神様。私の一体どこがいけなかったのでしょうか。どうして私のセレブ旅行の最後をで飾るんですか。やりきれなくて泣けてきます。その時、神様の声が聞こえました。そこの臭い女よ。この神様スイッチを押してごらん。あなたの踏んじゃった経験は、後々きっとあなたに幸せをもたらすことになるでしょう。どうせ踏んじゃったんだ。もう怖いもんなしさ。押してやろうじゃねえか。スイッチオン。あれ？なんか笑えてきちゃった。もうこれはネタにして、みんなにお腹を抱えて笑ってもらおう。最高に美味しいネタができてよかった。きっと大きな役落としになったはず。これからきっとものすごくいいことが起こるに違いない。皆さん、これは神様スイッチの例え話だと思ってるでしょ？ いえ、実話です。私自身が本当に体験したことなんですよ。あの時は本当にブチ切れました。お気に入りの靴を洗ったり拭いたり、ホテルの人に消毒してもらったりしても、全然匂いが抜けなくて。でもね、私は踏み損で終わってたまるかって思った。もうこれはみんなに笑ってもらう格好のネタにしようって決めました。その後ブログにアップしたら大反響の大爆笑。なんであんな記事がシェアされるのか知りませんが、空前のシェア数で、おかげさまでブログのページビューは飛躍的に伸びました。ワークショップでもその話をするとみんなお腹を抱えて笑ってくれ、私がたくさん持っているネタの中でも最強のネタになりました。どんな出来事だってそれを自分に都合よく活用できるんですよ。人は時に困ったことになった。全くついてない。大問題だ。そんな風に物事を捉えることがありますよね。いいこと教えましょう。本当はね、何も問題なんて起こっていないの。ある現象が生じているだけ。ところがその人に起こった出来事を問題だ、不運だって捉えた途端に、問題化スイッチやアンラッキースイッチがオンになり、本当に問題になったり、不運な状態が現実化したりするというのが真相です。学校でも会社でも、わざわざ問題点を見つけてそれを解決するというやり方をしてきませんでしたか？そういうやり方を何十年もやってきたから、ちょっと何かあると、すぐにその出来事を問題だって捉えるスイッチが自動的に入るようになってしまったんです。そうなると、問題だらけのうまくいかない人生になってしまう。だけど、そのスイッチを切ることはできる。そのためにはまず、自分が問題化スイッチを押しているという自覚を持つことなんですよ。誰かのせいや何かのせいで問題が起こっているんじゃない。自分自身が良くないことが起こっていると捉えてしまい、問題化スイッチを押しているから問題化するんだって認識すること。それが最大のポイントです。よく考えてみて。問題だって思ったから問題になっていたわけでしょ。良くないことが起こっているって思ったから良くない方向に物事が展開していったわけでしょ。だとしたら別な捉え方をすれば、一見アンラッキーに見えることだって、ラッキーなことに逆転する可能性だって大いにあるってことじゃないですか。その新しい捉え方こそが神様スイッチです。この出来事にはこんないいこともあるっていう捉え方をするのは人間だけど、それによって実際にどんな展開になるかは神様にお任せ。神様の方が人間よりもよっぽどすごいことをやってのける。そこは人間が神様に口出ししないでお任せした方がずっといい。ここまで聞いてきて、問題だと思ってどうにかしようとすることが、かえって問題だらけの人生にしてしまっていたかもしれない、と気づき始めましたよね。そう、その調子。あなたにはちゃんと意識する力も、そこから方向転換する力も備わっている。この本は、アンラッキーをラッキーに逆転させる神様スイッチを、分野別にすぐにできることから神がかりレベルまで5段階で紹介しています。
神がかりレベルまで来ると、そんなに方向転換しちゃいます?って一瞬目が点になっちゃうかも。これは私自身も体験済みのことです。人生最大のアンラッキーが人生最高のラッキーにつながった。そしてそのラッキーは今も発展し続けています。すべての道はローマに通ずという言葉があるけれど、あなたには別な言葉を送ります。すべての出来事はラッキーにつながっている。なんか縁起のいい言葉でしょ?正確に言うと、ラッキーにつながっているというよりは、つなげられると言った方がいいかもしれませんね。ついてる人生を送っている人は、みんなこのスイッチを活用している。そんな神様スイッチを、いよいよあなたがマスターする番です。あなたのすべての出来事を幸運に変えてくださいね。こんにちは。ハピケンことハッピー研究所の翔です。今回は、勝手に幸運が流れ込む神様スイッチという本をご紹介します。物の見方で世界は変わる。とは言うものの、実際どんなに自分が見方を変えたって、眠い目をこすって仕事に行かなきゃいけないのは変わらないし、夕飯を作っても誰も美味しいって言ってくれないのは変わらないじゃん。そう思うでしょ?変わるんです。その出来事を問題と感じてアンラッキーにしてしまっているのは、何を隠そうあなたなんですって。でもこの神様スイッチを入れることで、一見アンラッキーに思えることをラッキーに変えることができるんです。著者は本チャンネルではおなじみの大木幸乃さん。小学校教師、コピーライターなどを経てスピリチュアルの世界で仕事を始められ、宇宙にお任せして魂の望むまま生きようと決意した時から想像を超えたラッキーやミラクルが起こり、八方塞がりの人生が自由で豊かな人生に転換した大木さん。その奇跡体験を発信しているブログも大人気。多くの著書も出版されており、本チャンネルでもとにかくたくさんの本をご紹介させてもらっているんです。そんな彼女が宇宙とつながり、様々な幸せを呼ぶ頭の切り替え方、神様スイッチを教えてくれるのが本書なんです。本動画では本書のこの雰囲気をほんの少しだけご紹介したいと思いますので、ぜひ最後までご覧になってくださいね。そして今回も幸せのダイヤモンド探しがございます。このハッピーダイヤモンドを動画のどこかに5つ置いておきましたので、見つけてみてくださいね。見つけたら小さな幸せゲットですからね。それでは続きをどうぞ。ハッピー研究所では幸せになるためのいろいろなノウハウをご紹介しています。チャンネル登録して一緒にハッピーを作っていきましょう。今すぐスイッチ。私なんて大した取り柄もない。私はこの世にたった一人の存在。それ以上の取り柄なんてない。取り柄って特別なことができることだと思っていませんでした?そうではありません。逆立ちしたって何をしたって他の誰もあなたになることはできません。わざわざ特別に何かができるように頑張らなくても、自分を犠牲にして人のために尽くさなくても、人より抜きんでようとアクセスしなくても、あなたはこの世にたった一人の大切な人、そもそも素晴らしい人であることは変わらない。つまりあなたがあなたであることが最大の魅力であり取り柄なんですよ。その意味では取り柄なんて生まれた瞬間からあったのです。今日から認識を変えてくださいね。私たちは社会の中で生きているから、いろんな人が周りにいる。その周りにいる人と自分を比べて、自分は人より何かできるとかできないとか、相対的な見方をすることに慣れてきたかもしれませんよね。そこにコンプレックスが生まれたり、優越感が生まれたりする。フィギュアスケートの金メダリストに憧れて、自分も4回転ジャンプをたくさんして華麗にリンクで舞いたいと思う選手は、練習することが苦痛にはなりませんよね。もっとできるようになりたいと思って夢中で練習するでしょう。そんな理想なら大いに持てばいい。だけど親や先生や上司や自分に影響を与える人に認めてもらうために、こうなるべき、こうするべきという理想に自分を近づけようとすることもあるでしょう。私たちは生まれた時に自分の足では歩けないし、ご飯も自分一人で食べられない。誰かに世話をしてもらわないと生きていけない状態で生まれてきます。だから、
その世話をしてくれる人に気に入ってもらえないと生きていけないという脅迫観念みたいなものがあるんです。だからどうしても自分の好きなことではなく、自分を育ててくれている人の求める人物になろうとするところがあるんですよ。その理想像は自己否定がベースになっている。なぜならありのままの自分はダメで、人が求める条件をクリアする自分に変わらないといけないということだから。そんな理想はあなたを苦しめる。できない自分をダメじゃないかって責め立てる。責め立てられると意気消沈してしまうから、ますますやる気が出なくなる。そんな自分をさらに責めてしまうから、どんどん苦しくなってくる。それがあなたの人生を苦しめてきた一番の大きな要因になっているんじゃないですか。自分の喜びにつながる理想なら大切にする。それは絶対にあなたの力になるし、人生を加速させます。でもその理想が人生に苦痛や消耗をもたらし、やる気を失わせているなら捨ててもいい。そんなものなくてもあなたはちゃんと幸せになれる。自分なんて何の取り柄もない。いいえ、逆です。あなたはどこもおかしくない。何も足りなくない。あなたがあなたであることに誇りを持って生きていいんです。ビギナースイッチ。ああ、今日も仕事か。職場はお金がもらえるテクニカルスクール。この際、徹底的に学んでやる。嫌な仕事なら辞めればいい。好きなことだけやって生きていい。スピリチュアルや自己啓発の世界では、もはやこの考え方は常識になりつつあります。私もその通りだと思います。でも世の中にはいろいろな人がいる。そうだと分かっていてもすぐに仕事を辞められない人もいるし、好きなことが何なのか分からない人もいる。それに好きなことをやっていると豪語している人も、好きじゃないことを全くしていないわけではないんです。ただその捉え方がちょっと違うだけです。好きじゃないことはやっちゃダメなことなのか、やりたくないことをすることは絶対的に自分を不幸にすることなのか。いいえ、そうとも限らない。ブラック企業でありえないくらいひどい待遇なのに、我慢して仕事をしなさいというつもりはありません。でもあまり好きではない仕事だったとしても、その仕事を通して身につくスキルは必ずある。それはあなたの可能性を広げることになるし、後々役に立つということも往々にしてあるんですよ。私は前の職場でパワハラを受けたことがありました。一人だけ給料を上げないぞと脅されたり、会議から締め出されたり。その時は天を呪ったし、買ったばかりのお守りに八つ当たりして捨てたりもしました。でも今、人の心に関わる仕事をするようになって、そんな経験もちゃんと役に立っています。おかげでパワハラされたりリストラされたりする人がどんな気持ちなのか分かるようになりました。そしてたとえパワハラされて会社を辞めることになったとしても、それで人生が終わったわけではなく、むしろそれをきっかけに人生が大きく好転することもあるんだということを身をもって示せるようになりました。すぐに仕事を辞められない状態なのだとしたら、嫌だと思いながら仕事をすることもできるけれど、ここはビジネススキルを身につける学校で、しかもお金までくれる場所なんだって思いながら仕事することもできる。どう捉えるかはあなたの自由。もしも自分を幸せにする捉え方をするならば、どんな仕事も楽しくできる。楽しくしているから波動も上がる。波動が上がれば月も巡ってくる。それがもっと大きな幸運の流れを作り出すんです。私たちは人生に対してちょっと深刻になりすぎている。いえ、そういう言い方は正しくありませんね。どんなゲームよりも人生というゲームに熱中するあまり、これがゲームだということを意識しなくなるほど我を忘れてしまっていると言った方がいいかもしれません。今はまだ信じられないかもしれませんが、私たちは全てが一つであり、至福そのものの創造の源から何かが足りない、うまくいかないという幻想をわざわざ体験しに地球にやってきたんです。オンラインゲームだってそうじゃないですか。最初からうまくいったらすぐに飽きちゃうでしょ。最初はなかなかうまくいかないけど、何度もやってるうちに攻略のコツが分かってくる。そして第一段階をクリアしたら、第二段階はもっと難しくなってくる。でも
やってるうちにまたコツが分かってきてクリアできる。だから面白いんですよね。人生も実はゲームなんです。オンラインゲームなんて比べ物にならないくらいの非常によくできたバーチャルリアリティの超絶エキサイティングゲーム。こんな経験をできるなんて選ばれた魂だけです。あまりに深刻になっている時は、一歩離れたところから、これは壮大なゲームなんだと思ってみたらいい。何かを嫌だと感じることさえも、実はゲームを楽しむ妙味の一つなんですよ。やるじゃんスイッチ。会社をクビになった。ついに自由の身。サクセスストーリーの始まり始まり。会社をクビになるという言葉の響きが良くないですよね。なんだか悪いことをしたみたいな。脳なしってレッテルを貼られたみたいな。でもね、本当はそうじゃないと思うんです。確かに仕事を失ってしまったら当面の生活には困るかもしれない。けれど、実はそこに人生を大逆転させるチャンスもある。私はパワハラの末に前の職場を辞め、今日からあの職場に行かなくていいという日の朝のことをよく覚えています。胸の疲れが全部取れて、今まで体験したことのない解放感を覚えました。私の家は海が一望できる高台にあります。せっかく景色のいいところに住んでいるのに、それまでは朝早くから出勤して夜遅くに帰宅する生活でしたし、土日は平日のストレスでぐったりしていたので、落ち着いて海を見る余裕すらありませんでした。でも仕事を辞めてゆっくり起きてリビングに行ってみたら、あれ、海ってこんなに綺麗だったんだって初めて海を見たような気持ちになりました。久しぶりにゆっくり近所を散歩してみたら、どこまでも青く広がる海と斜面に植えられたみかんの綺麗だったこと、たったこれだけのことがとてつもなく幸せに思えたのを今もはっきりと覚えています。はあ、やっと自由になれた。これからの人生は自分のために生きよう。人の期待や世間の目がどうであれ、もう好きに生きてやる。やっとそう決意できました。あのパワハラがなかったら、私は今も前の職場で仕事をしていたと思います。今のようにやりたいことをやって、自由で豊かな生活をすることはなかったでしょう。宇宙は、私が本当に幸せになる道は、勤め人として生きる道じゃないと何度もサインを送ってくれてた。でも私がそれを無視してしがみついていたから、強制修理をしてくれたのだと今は思います。あなたが自分の力を自由に発揮できる道にいないのに、無理にそこにしがみついていると、宇宙は時に強制修理をかけることもあります。一見するとそれはついていないことのように見えるけれど、決してそうではない。どん底まで行ったからこそ、本当に悔いのない人生を送ろうと腹をくくることもできる。それはそれは大きなチャンスでもあるんです。いよいよ帰る橋を焼いて、やりたいことに全てを捧げられる人生最大の転機がやってきたということ。事実私はそうだった。どん底こそが最大のチャンスになったという成功者も決して少なくありません。あなたは自由の身になったんです。呪縛から解放されたんです。この自由に感謝し、今度こそ好きに行きましょう。達人スイッチ。ああ、また失敗してしまった。もっと失敗してやる。さっと学んですぐに行動。死ぬこと以外はかすり傷だ。世の中に何かを失敗したのに、これを機にもっと失敗してやろうだなんて思う人はまずいないでしょう。多くの人は今度こそ失敗しないようにしようと思う。そういう人こそが良識ある大人と言われる。だから、もっと失敗してもいいっていう人がいたら、いい加減にしろって怒られるかもしれませんよね。でもこの域まで行けた人は、多分すごいことを成し遂げる人になり得る。ほとんどの人が失敗して落ち込んで縮こまっているのに、この経験をむしろ貴重な経験と捉えるどころか、失敗ってなかなかできない良い経験だったと捉えられるくらい肝が据わっているわけですから、もう怖いもんなしですよ。こういう人の人生は停滞しない。うまくいかないことがあっても、そこからさっさと学び、体制を整えてすぐに次の行動に出る。だから人生の展開も早い。
かっこつけたり悩んだり躊躇したりすることに時間もエネルギーも使わない。自転車に早く乗れるようになろうと思ったら、怖がっていつまでも補助輪をつけていたんじゃなかなか乗れるようにはならないでしょ。 2,3 回転べば力を入れすぎるとダメなんだな。車輪の動きにふわっと合わせればいいんだって体で覚えられる。どんどん失敗してもいいと思うことは、どうなろうと宇宙を信頼して全てを受け入れ、そこから必要なことを学ぶ覚悟を決めているということでもある。ここにはもちろん宇宙の無限の力が働く。捨て身ってものすごく危険に見えるけど、宇宙から見ると最強の生き方なんですよ。なぜなら全てを宇宙に明け渡しているということだから。そうなると宇宙が縦横無尽に働くことができて、思いもよらないミラクルが起こりやすくなる。どうしてもこうなってもらわないと困るって自分の思い通りにコントロールしようとしている時ほど、思い通りにならなかったんじゃないですか。それは自分の思いを優先させようとするがあまり、宇宙に働く余地を与えていない状態になっていたからです。この際なのではっきり言っておきますね。思い通りの人生をどれだけ夢見てもいいですが、思い通りにしようとすればするほど逆効果ですので、よーく覚えておきましょう。その代わりに、どうでもしてくれって思いましょう。その時あなたは最強となり、宇宙からのミラクルも流れ込んでくる。皮肉な話ですが、これが宇宙の法則です。神がかりスイッチ。気分がどん底だ、落ち込めるなんて、なんという高度な精神状態。人間の凄さに感動だ。深い瞑想状態に入ると、宇宙の創造の源と意識が一つになることがあります。するとよくわかるんですよ。足りないものなんて何もない。至福以外の何もない。何かを足そうとしなくても最初から満たされていたんだということが。本当は至福以外ないのです。それなのに私たちはわざわざ悲しみとか落ち込みとか苦しみとか焦りとか怒りとか、至福以外のバリエーションを体験して至福の凄さに感動しようとしているわけ。もっと言うと、人間という生き物をやっていること自体が、創造の源からすればありえない奇跡なんです。つまり私たちは今この瞬間も奇跡体験をしているということ。そのことを実感できようとできまいと、そういう見方をするだけでも役に立つのがこのスイッチ。ああもうこんな嫌な気分になんてなりたくないという時は、このスイッチを活用してみて、ふっと力が抜けて、なんだか人間ってすごい体験ができる生き物なんだなって妙に感心しちゃうから。そして嫌な気分どころか、不思議と感動に包まれる。このスイッチを使いこなせるようになると、もうどんな気分でもどんと恋になる。何やったって楽しくなってくるんです。ここまで来たので、さらに深い話に入っていきますよ。さっきは苦しみや落ち込みという至福以外ない創造の源からするとありえないことを体験するために人間やってるんだって話をしましたよね。だけどその至福しかない宇宙から生み出された私たち人間も、至福以外のものにはなりようがないし、苦しみも悲しみもどんなものか体験したとしても、その体験すらも本質的には至福なんですよ。わけわかんなくなってきましたか？どんな体験もどんな感情も全部が至福。どれかだけを排除するという方向に宇宙は流れていない。すべてあっていいという方向に向かって宇宙は流れているんです。ここまで言ってきたことを信じられなくても構いません。でも落ち込んでいる時に、そんな自分を一歩離れたところから見ることはできます。今度落ち込んだ時には、あ、今は落ち込んでいる、落ち込んでいるってこんな感じなんだ、人間ってすごいな、こんなことまで感じられてって思ってみて。落ち込みに巻き込まれて翻弄されて、どんどん悲観的になってしまうことからは少なくとも自由になれる。それにどこかで、このことがあながち嘘でもないことがきっとわかるはず。この境地に達したらね、何を感じても感動しかなくなりますから。怒ってても泣いてても、どこかですごい体験をしているってわかった上で、余裕を持って体験できるようになる。これはね、あり得ることだから。
たとえ最初はそのふりをしているだけだったとしても、だんだん思い出せる。するとどうなると思います？苦しみを避けないから、苦しみがどんどん中和されていく。落ち込みを避けないから、すぐに落ち込みから脱することができるようになる。それだけじゃない。楽しむことや喜ぶことへの罪悪感もなくなっていく。宇宙の流れに即して生きているから、ますます宇宙からのミラクルも流れ込んでくるようになる。これは人間ゲームを攻略する最大の極意なんです。今回もプロローグ程度のご紹介でしたが、本書の雰囲気伝わりましたでしょうか？いやー、本当に冒頭部分だけですが、大木さんの空気感出てますよね。物の見方で世界は変わるって、やっぱりその通りなんだと思います。にわかには信じられなくても、本書のいろいろなスイッチ、思い込みを変える考え方に触れると少しずつ変わってくると思います。今まで最悪だったものが、まあそんなこともあるよね、と感じられるようになるだけでも随分違いますものね。そんな神様スイッチを入れまくる習慣を作れれば、何気ない日常が幸せに満ち溢れた世界に変わってしまうはずです。本書ではここから本格的に人生、お金、人間関係、健康、成功などについてたくさんのスイッチを学んでいくことになります。読んだそばから考え方がどんどん変わっていくこと間違いありません。しかも驚くのは、そんな本書は今 Amazon の読み放題サービスである Kindle Unlimited に登録されておりますので、会員の方は無料で読めるんです。こりゃ絶対に読むでしょう。無料で神様スイッチをオンにできるんですから。興味のある方はぜひ読んでみてはいかがでしょうか。そうそう、皆さん、冒頭にお伝えしたハッピーダイヤモンド見つかりました？ダイヤモンドの数は全部で5つでしたよ。どうです？見つかりましたか？見つけた時の小さな喜びも立派な幸せ。見つけたあなたは幸せを一つ積み重ねてハッピー度が上がってますからね。最後までご視聴ありがとうございました。これからも皆様の幸せづくりに役立つ情報をまとめていきたいと思いますので、チャンネル登録や高評価をしていただけるととっても嬉しいです。また次回の動画でお会いしましょう。皆様に幸せが届きますように。